ほらな、ジュン、絶対今日も勝ちなんだよ、勝ち確なんだよ、阪神はよ。うん。だから俺見なくていいっつったんべや。猫ばっか抱いてんじゃねえよ。え？何？猫ばっか抱いてんじゃねえよ。だって猫可愛いんだもん。じゃあ俺今度抱きに行くよ。だよ。猫にしてくれない。何言ってんだ俺、行きゃおめえイチャイチャしてくるくせしやがってよ。したことないからお前。ああそうですか。はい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 。あんたたち行くわよ。いいわね。ケビー。ケビー。ああ、飲みすぎた。お前あんまもう飲むなよ。うるせえな、ピーポーピーポーよ。誰だよ、お前。違うんだよ、この近所に病院があるんだよ。あー、それでか。そうそう、うちなんかもうほとんど車も通らんぞ、過疎化してて。さあ、おめえんとこ坂だからしょうがねえだろ。いや坂じゃなくてな、あの住んでる人もどんどんじじいわばあなんて運転しなくなったからさ。届き物ぐらいが大体わかるんだよ。あ、中届いたな、来たな、みたいな。これ、あの、佐川だな、これ、黒猫だな、みたいな。これは、あの、これ、あの、郵便やな、とかね。もう、今度久しぶりに、あれだな、ひーの家遊び行ってみようかな。いや、まだね、あの、剣またぎダメだから。こっそりだよ。え？こっそりだっつってんだよ。こっそり？うん、内緒で内緒で。絶対叩かれるよ。え？絶対叩かれるよ。ねえ、ルナちゃんが大阪から神奈川行った言うてな。絶対叩かれるよ。どっか。じゃあ、まあな。まあ俺は一人で。まん延防止でね、緊急事態宣言まだ開けてないじゃないですか。うん。うん。っていうことでね、まあ、これは開けて、本当にオリンピックができるのかできねえかだよ。やるのはやるんじゃないの？もう。やったとしても、まあ、そしたら逆にこっちの関東来ない方がいいしな。まあ俺はあんまり行くつもりはないけどね。うん。え？うん、ならない。今んとこね。うん。うん。いや、別に来ても構わねえよって言ってんじゃん。だ、ひーはな、そう言ってっけど。だけど、ただそれはね。うん。あの、ネットの人に言わしてみれば、あいつ、剣またぎしよったとか言うて、ああ、また叩かれるだろうってことか。うん。分かった分かった。うん。会いたいけどね。まあ、ひーちゃんは俺のこと大好きだからね。いつそうなったの？さあ、いつそうなったのか分かんないけど、ひーは俺のことは大好きなのは分かってるから。そうかね。私じゃないと思うけどな。俺は基本的にだってあんまりなんか孤独マンだから。いや孤独だからブイブイ行きよるやん。だからブイブイ行かねえじゃん。だってもう住所も覚えてねえやろ。だってもともとだって住所なんか、住所なんか俺だってチェックしてねえもん。人知ればにブロックされてから。だってあの時ママに送ってもらっただけだから。見れなくなった。
嘘だって言うならブロック解除してみろよ、破壊弾も見れるようになるからだって。いや知らない、そんな何をこんなに。グミもちこだって。あ、この人俺の高層に来たことほとんどないから。うん、シルバー消えてくださいだって。うん、ルーザー、お前がルーザーなんじゃないの。このルーザーっていうのも、まあ俺の高層にはそんなにここ最近来始めたやつだから。佐藤さん、佐藤さん、佐藤ちゃんはね、あのいつも来てくれてるよ。こんにちは。うん、早くヒーは映像出して上着脱いどけよ。映像出して上着脱げっつってんだよ。やだよ、お兄ちゃん遊んでんだから。だってそっち、もうその代わり、もうそんなこと言ったらもう可愛がってやんねえかんな。キモーニーもいいもなあ。キモー、あ、可愛がってもらった分はね、もういつもよ、目かけてきてよ。だよ。うん、いいじゃねえかよ。あ、でも今日あれだな、ひーちゃんな、むくんでねえな。え、髪の毛アップしてるからやろ。そっかい。うん、むくんでねえで。すっきりしてる、なんか。むくんでるよ。うん。あんま褒めるとな、調子乗っかんな、この女よ。な。あ、でも、まあ、すっきりしてるわ。うん。まあ、ていうか、もともとむくんでるような顔だからね、もともとが。まあ、まあ、もうあと、2キロぐらい痩せたらいいかなぐらいな感じだよ。ねえねえ、中年に2キロ痩せろって言わないでくれる。まあそうだけど、そうするとおっぱいも減るからな。なんかでもね、なんだろう、逆にあれだよ、でかくなっちゃったよ。でも綺麗だね。何が？いいの、おっぱいは。汚ねえやつには汚ねえって言うから。そうなの？そりゃそうなんだよ。うん、あ、かわいいです、ありがとうございます。何がありがとうございますって。コントじゃねえかこれ。だから私の目なんかもう垂れ血だからね。知らねえ、垂れてはいないよ。もう一回見してみ。ちゃんとだよ。綺麗じゃん。はい、うん。うん。みこさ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 んと通称です。みこさんをこうやって持ってくるのってかわいそうだから、あんまやめてやれ。猫は自由人なんだから。猫はあの自由なんだから、あんまりこつこいとかあつこいとかやんないの。やってないよ、私何もやってないよ。分かった分かった分かった。虐待してるみたいなこと言わないでくださいよ。虐待はしてないよ、仲良くしてんじゃん。ここにいるよ。うん、だから仲良くしてんだからいいんだよ。おやつくれねえかな言ってますわ、ここで。ほっとけ、まだやっちゃダメだよ。時間を決めてやんなさいっていう。うん。でもね。
その時はだからいやしゃあねえなっつってやれやんじゃん。だからもうね寝てるとね、うん、鼻とか口とかをポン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 叩いてくるから、どんどん、そうしたらどうしたんって聞いてやれやん、生き物だから。食べたいの、うん、なんか食べたいのか、輸出してほしいのかとか。だから俺が下子パンツ脱いで見せてくれって言った時は、ポンポンした時はしゃあねえなっつってやってくれりゃいいんだ。お前猫じゃねえだろ。猫になります。しょうもねえな。しょうもねえだろこのじじい。俺は綺麗なもん見てえだろうがよ。綺麗じゃないもん私なんか。そんなことねえよって俺が言ってんだから。タレ食う虫も好き好きやな。うまいねえ、タレ食う虫も好き好き。意外とお前そういうなんか話知ってんだな。何が？タレ食う虫も好き好きとかさ。まあ、ひいは、もう俺には別に恥ずかしいことは何一つねえから、もうどうでもいいんだろ、じじいよ、つって。てかさ、ねえ、リスナーさんがさ、やきもちやるからやめねえよ。ああ、そう？わかんないけど、私は全然大型だけどね。ああ。な。また喧嘩すんのかよ、ここで始まったよ。いや、マジですか？じゃあやめてくんない？本当にあんたのせいやで。私一応和解に向けて話持ってったのに、てめえがなあ、俺キャビちゃんと付き合ってなかったらひさこと付き合いたかったんだよとか酔っ払って言ったこと忘れてるんだろ。俺怒ったんだぞ、お前。彼女が聞いたらどう思うんやって言ったやろうが。言ったアホが。怒んない。いい。怒ってんだから。だから。だから、それは、ほっときゃいいの。だから、そのね、彼女だって私も知ってるからね。うん。私が彼女だったら絶対そんな言ってたら怒るわって。お前がさ、うん、お前が元凶なんだよ。バカなんじゃないの？だからそんなの言われたからってカリカリしないの。妄想じゃねえよ、本当にお前が言ったんだよ、酔っ払ってよ。だからお互い酔っ払いじゃねえかよ。いや、私その時すごい言ってなかったの、すごく冷静に話したの。うん、うん、だから分かったよって言ったの、うん、なのにまた後でこういうこと言ってくる。タカはアル中だからもうダメなの。うん、もうダメだよね。何回言ってもダメなんだもん。何回言ってもダメだから、あの、うんうん、それはもうダメだって思ってる。だからさ、裏ね、思っててそういうこと言っててさ、私がさ、ねえ、髪は切ってますけど、うん、なんなのこの人、気持ち悪い。だからそういうこと言わない、気持ち悪いとか。だって私が話、歯磨きしない人は無理ですとか言うと、私歯磨きしてますけど毎日。だからそれはほっときゃいいんだよ。何なのこの人。だから結局さ、こうやって絡んでうなちゃんの引き引きたんやろ。いや、俺とはタカは別にそんなにあのディープに絡んでないよ。ただ俺のことには来るけど、いいよって。
いや、ご飯でもいいけど。私を利用して、そういうことやらないでくださいってこと。まあ、いいよ、ひーちゃんよ。な、お前はあんまり怒らないの。俺いつも言うでしょ。だからその件についてちゃんと反省してくれてないからこういう言葉が出るんだなと思ってびっくりしてるんだ。うん、ほっとけよ、そんなの。な、これをね、じゃあみんなにね、本当の全部の話をね持っていったらね、じゃあ誰が悪いってなるよね。いや、だから悪者を作っちゃダメなんだっていうの。だからお互いね、いろいろあったけど、じゃあ仲直りしましょうよって話したら、こいつが俺がチャミちゃんと付き合ってなかったら、ひさこと付き合いたかったんだって。そういうことは言わないよって、私ちゃんと怒ったんだから。だ、いいじゃんかよ。いいちゃんよ。ダサいんだよ。いや、そういうこと言わないの。ヒーはヒーで、これから仲良くできる人を、作っていけばいいんだから。だから。だからさ、一度知り合ったのは、それ、カリカリしないの。触れ合うのも何かの縁やろうと思ってたからね。うん。だから大切にしとったんやけど、私はね、こうやって裏切られることがすごく嫌だね、と思って。まあでもそういうことは多々あるよ。決断が似合って言ったのに、あ、久子のせいってこと？ああ、俺のところはいいんだよ、数字は。俺全然気にしてないから。いいちゃんとこ、いいちゃんが俺に。私も嫌だよ、タカさん。こないださ、仲直ししようよって、うん、そうだねって、その方がいいよねって。そしたらさ、急にタカさんがいきなり言い出したんだよ。タカ邪魔だからこれブロックしとくか、クソ野郎。俺さっきからコメント、お前よ、俺とひさこが楽しく喋ってんの邪魔しに来たってことだよな。絡んでないよ、おいタコ。私お前に絡んでないから、タカ。おい、タカ、この野郎。じゃあね、バイバイ、さよなら。俺はよ、今よ、ひーちゃんとよ、楽しく喋ってんだよ。いいですよって、ほら、開き直っちゃったよ、この野郎。うん。結末食っちゃったよ。私はもう今、バンなのでどうでもいいですけどね。うん、私今、二度とか変わらないでください。俺、ひーちゃんとは LINE で繋がってるから、お前みてえのが、な、いちいち邪魔してくんなよ。ああ、ゴミ、タカ。わかった。俺のおそも来んなよ。ゴミ入れんだったら今ぞ。まあいいや。それで。いいだろ、いい。こんなの一人。もうそんなの、ほっとけ、ほっとけ、ほっとけ。だからマジで今日こいつ頭おかしいやん。だから、あたおかだから、もうほっとけばいいんだってんだよ。私さ、ねえ、ふわっちしかやってないのに、朝。うん。だから来てないのに、ねえ、誰に絡まれてるの？ほっといてやれよ、もう、かわいそうだから。頭おかしいだろう。もう。だって、タカはいろんな、いろんな放送に行って、あたおかコメントやってっから、こいつよ、どんな野郎かなって。ね、ダメだなと思ってるから。あと、TK っていうやつは、タカの彼女やな。知らない。俺もういちいちそんなこと考えながら放送やってないから。で、私、今日何にもやってないのに、今日絡まれたって、何の話やねんってならない？無限じゃねえ。やべえよ、マジで。悪いけど、タカ、俺はお前のこと嫌いになったわ。やめて。もう来ないでいいから。
邪魔すんだから。邪魔者いらねえんだよ。だって嘘ついてるからね。うん、さよなら。お疲れ様でした。さよなら。ありがとうね、タカさん。その本人の生き方とか、なんかいろいろあるんだとは思うけどね、うん、申し訳ないけどこっちに迷惑かかるから気分がこっちは悪くなるじゃん。まあ、うん、いや、ブーメランって言ってもね、全然ブーメランじゃないんだよ。俺は呪縛をやって来た方に会話をしてるだけで、いらない人はカットしていくだけだから。そういうことよね。うん、うん、残す人、いつもありがとうって言う人と、うん、そうじゃない人をはっきり分けるだけだから。なんかできないじゃん。なあ、森じゃんな。森が推奨してる平和の法則って言ってさ、できないじゃん、アンチがいっぱいおったら。だからアンチはいらないんだよ。うん、うん、そういうことだよね。全カットでいいと思う、俺は。うん、NG は、本当使いようだよね。まあ、なかなかな、アンチがおって、うん、増行しちゃいけねえよな。まあでもな、人を例えばね、20人とか30人のところでさ、うん、アンチがいたらバンバン NG 入れるわけにはいかないわけよ。私はだけど頑張って NG 入れてなかったんだけどね。だけど俺は関係ねえから100人だって一発で入れるから。うん、来なくたっていいんだもん。なんか言ってますよ、このミチルっていう人が。このミチルっていう人は、もうブロック入れるんで、うん、関係ないんで、うん、はい、俺何がしたいんです。俺とひーちゃんが今、ひーちゃんかけてきてくれたから、ありがとねって言うわけよ。どうしたんって。まあ、お邪魔虫やけどな。んなことはねえよ。おめえは。俺はお前のことはお邪魔虫って思ったことはねえよ。ありがとう。うん。ただ、私は私なりにね、自分の基準あるから、私はちょっと出過ぎてるなと思ったけど、うん、うん、だって寂しいからしょうがないじゃん。寂しい時はおいちゃんになるんだろ。うん、おいちゃんだけど、みちるが気持ち悪い。え、ん、何が気持ち悪い。みちるって人は気持ち悪い。なあ、そっちはいいんだ。ひだこは自分の安心でやれやボケって言うけんさ、私バンなんよ、1ヶ月。じゃあ俺放送終わってやっから。いいよ別に。いいから、このまま。うるせえな。俺はそんなことは全然関係ねえんだ。ヒーが今心が折れかけてんだったら大丈夫よ。私逆にね、こういうこと言われると強くなるからな。強がってるだけじゃない。いや、だからキャスできへんけど、まあ、ふわっちーは、ふわっちーはなんか水が合わんかな、みたいな。まあ、俺はよく知らねえけど、もうふわっちーはバンだから、俺は。だからまあ、
まあまあいいよ。来てくださる人もいるけどね。うん、まあとりあえず今日はこんなもんで放送終わって、うん、うん、みんなありがとう。